が急にサークルに顔を出さなくなった。師匠の同期の先輩が言うには、大学にも来てないとのこと。心配になって、僕は師匠の家に直接行ってみた。すると、案の定鍵が開いていたので、ノックして乗り込むと、げっそりした師匠が布団に寝ている。話を聞いてみると、食欲がなくて、もう一週間そうめんしか食べてない。そりゃやつれるわ、と思い、僕が何か食うもんないんですか、死にますよ、と言って、部屋を漁ったが何も出てこない。夏バテですか、と聞いたが答えない。何も答えてくれないので、もう知らんわい。と、僕は白状にも家を出た。僕は師匠を恐れて吐いたが、妙に彼は子供っぽいところがあり、悪めん僕は舐めていた。その頃にはタメ口も聞いたし、2日後にまた行くと、同じ格好で寝ている。部屋から一歩も出ずに、一日中ゴロゴロしているそうだ。そうめんばっかりじゃ持ちませんよ、と僕が言うと、師匠は急に、うっぷと胸を押さえてトイレに駆け込んだ。背中をさするとゲロゲロと吐き始めた。それを見ながら僕は、白いそうめんしか食ってなくても、ゲロはしっかり茶色いんだな、と変なことを考えていたが、ふと気づいた。そういえば、もう一度漁ったが、やはり何もない。そうめんさえこの部屋にはないのだ。何食ってるんすか先輩、と詰め寄ったが答えてくれない。何かに疲れてんじゃねえのかこの人、と思ったが、僕にはどうしようもない。とりあえず無理やり病院に連れて行くと、栄養失調で即入院になった。点滴打ってると治ったらしく、4日後には退院してきたが、あの引きこもり中に何を食べていたのか、結局教えてくれなかった。ただ、なぜかそれから口調が急に変わった。俺、おいこら、から、おとなしい、僕、だね、だよ、になり、子供っぽさが加速した。その1回生の夏、僕は師匠とオカルトスポットに行きまくったのだが、おかげで頼りがいがなく、いろいろやばい目に遭う。